古代の技術は心躍るね。ああ。じゃあ作ろうか。こっちの準備はできてるよ。こっちの準備はできてるよ。古代の技術は心躍るね。じゃあ作ろうか。似合うよ。すごくいい。古代の技術は心躍るね。ヘロー。じゃあ作ろうか。こっちの準備はできてるよ。古代の秘密に迫ろうか。さて、どんな武器になるかな。じゃあ作ろうか。さて、どんな武器になるかな。こっちの準備はできてるよ。ヘロー。これでいい？じゃあ作ろうか。ヘロー。ヘロー。似合うよ。すごくいい。Респекти. Tehemi Mazali. 古代の秘密に迫ろうか。ヘロー。
準備はできてるよ。こっちの準備はできてるよ。古代の技術は心躍るね。これでいい？似合うよ。すごくいい。おう。古代の秘密に迫ろうか。やは。じゃあ作ろうか。これでいい？じゃあ作ろうか。古代の秘密に迫ろうか。じゃあ作ろうか。じゃあ作ろうか。じゃあ作ろうか。いい選択だね。新しい装備があればもらってないし。僕もっと活躍できるかな。古代の秘密に迫ろうか。ああ。ヘロー。これでいい？
ちの準備はできてるよ。これでいい？さて、どんな武器になるかな。ヘロー。じゃあ作ろうか。ヘロー。さて、どんな武器になるかな。これでいい？いい選択だね。よ燃え上がるね。分かった、任せとけ。いつでも寄ってくれよ。